さあ、降ってきましたけどね、なかなか昔ながらなスーパーでしたね。でも僕もレーズついついなんかホリーブオイルが安かったりしとったんで、ついつい買っちゃっとったんで、あれ普通にただの買い出しになってるけど、お好み焼き系列なのかな、ワンダーって聞いたことないけどね。っていうところがあるらしい。駅はどっちなんだ、どっちなんだろうな。ここさっき矢印案内が出とったやから、力を向けた方がいいか分かんねえ。今服っぽいけどな。いろいろと買いすぎたせいで大変なことになってますけど、あ、ここら辺も全部メイトのあれになってんだ。ちょっとわからん。はいはい。お、うなぎの香り。うなぎ。うなはる、うなしゅんかな。うなぎの香りはずるいな。うなぎの香りってバチクセやった食欲が。あ、そして例のごとく普通のまたレジ袋を、いつもねマイバッグをね常備するの忘れてるんで、レジ袋を買ったんで、またカサカサ音が凄まじく入ってるんだろうけど、いやーどれぐらいこれを最新の音声加工技術でこのレジ袋のガサガサ音を削れているかですね。怪しいな。レジ袋を買ったんで、またカサカサ音が凄まじく入ってるんだろうけど、いやーどれぐらいこれを最新の音声加工技術でこのレジ袋のガサガサ音を削れているかですね。怪しいな。でもこの辺りが旧市街地なのかな、商店街みたいですもんね。以上。あ、完熟なんや。五平餅。あ、こんなとこに。あ、でここも駅前なんだ。五平餅屋さん。そっか、こっちも五平餅ありますもんね。で、そっちが駅前なんですね。もう駅前って感じになってきた。
はい。うん、駅は奥か。おっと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 。これで駅前なんや。あ、そこにもフレッシュミート。なんかもう顧問の教室になってる感じやけど、うん、よくわからん。でもまあ水波駅着きましたね。はあ。なるほどね。こんな感じで。来るのが全部あれですね、快速になってんだ。まあ各駅停車ですけどね。あ、ちなみにさっきの五平餅屋さんは中見たらすごい混んどったんで、ちょっとまたの機会かな。別にあの聞く方いつでも来れますからね。よし、どこの中で水飲むまで来ましたよと。問題は次がね、どこ、岡崎三金江川郷台、なんか OK 消されとるけど、この一つ先ですね。三河宮やから、まあ、とりあえずね、名古屋方面に向かっていくんですけどね。まあ当然ね、まあ、地図だとね、ちょっとぐるっと回らなかった。あ、もうなんか黒い線が見えちゃってるけど、まあ何かしら使ってね、行きましょうか。何分？44分、41分。あ、20分ぐらいあんの。結構時間空くんだな。うん、まあいいか。よいしょ。ああ、このままこっち側に乗ったらいいかな。これ辺まで来ると、あ、そっか、中京高等学校この辺りだったね、そういえば。一応別の学園ですけどね、中この岐阜中京ですね、要は。まあでもなんか学園長さんはなんか梅村学園の親戚だったかな、うん、血縁関係とかなんで、まあつながりはあるところみたいですけどね。で、駅の中は案外奥にマットレスペースあるのかな。八条先生、こっちで待ってますね。よいしょ。まあちょっとそっと待ちましょうか。